部活動でやっているバスケットボールと、教員採用試験の勉強の両立を頑張っています。高校生から大学生までずっとバスケットボールしかしてこなかったんですが、教員採用試験の勉強ということで机に向かう時間が長くなって、今までは一生懸命勉強することはあんまりなかったのですが、こうやって試験に合格するために勉強することを頑張っています。明るくて元気のいい体育の先生になりたいと思っています。一般的な体育の先生のイメージはとても怖くて近寄りがたいというイメージがあるかもしれないですけれども、私はそうじゃなくて常に明るくて笑顔いっぱいの体育の先生で、生徒とコミュニケーションいっぱい取れるような先生になりたいと思っています。私は食堂だと思っています。空きコマの時間に友達とおしゃべりをしたり、一緒にお昼ご飯を食べたり、すごく楽しい思い出がいっぱいできる場所だと思っているので、食堂がおすすめスポットです。高校生活と比べると時間に余裕ができるので、友達と一緒におしゃべりをしたりご飯を食べに行ったり、自由な時間を過ごせるということが楽しかったです。